今を春べと咲くやこの花巡り合いて見しやそれともわかぬ間に雲が暮れにし夜はの月かな綿の原やと島かけてこぎでぬと人には告げよう天の釣り船有明の釣れなく見えし別れよりあかつきばかり浮き物はなし安らわで寝なまし物をさよふけて傾くまでの月を見しかな小倉山峰のもみじば心あらばおはようございます今ひとたびの御幸またなん玉のよたえなばたえねながらえば
忍ぶることの弱りもぞする。田子の裏に打ち出てみれば白田への。富士の高根に雪は降りつつ明け濡れば来るるものとは知りながら名を恨めしき朝ぼらけかな長からん心も知らず黒髪の乱れて今朝は物こそ思え千早ぶる髪をも聞かず立つたまを腹くれないに水くくるとは山側に風のかけたるしがらみは流れも会えぬもみじなりけり月見れば知事にものこそ悲しけれ
鏡一つの秋にはらねど秋風にたなびく雲の絶え迷り漏れいずる月の影のさやけさ三好野の山の秋風さよ吹けて故郷寒く衣薄なり三河の原湧き手流るる泉川いつみきとてか恋しかるらん墨の絵の岸による波うるさえよ夢の通い路一目よくらん花の色は移りにけりないたずらに我が身世に降る眺めせし間に山里は冬の寂しさ勝りける
糸目も草も枯れぬと思えば、村雨の梅雨もまだ日ぬ薪の葉に、霧立ち昇る秋の夕暮れ、垂れをかも知る人にせん高砂の、松も昔の友ならなくに、白露に風の吹きしく秋の能は、貫き止めぬ玉ぞちりける君がため春の野に出て若夏む、我が衣でに雪は降りつつ、夏の夜はまだ酔いながら明けぬるを、雲のいずこに突き宿る乱、恨みわび干さぬ袖田にあるもの、ただ僕から先に。
恋に口なんなこそしけれ、朝ぼらけ宇治の川切りたえたえに、現れ渡るせぜの網代に、人も惜し人も恨めし味気なく、ようもゆえにものもみは、嵐吹く三室の山のもみじ場を、竜田の川の錦なりけり、いにしえの奈良の都の八重桜、今日ここの絵に匂い塗るかな、花さそう嵐の庭の雪ならで、降りゆくものは我が身なりけり、浮かりける人を外せの山おろし、激しかれとは祈らぬもの、有馬山稲の笹原風吹けば、
いでそよ人忘れよう。この人松穂の裏の夕なぎに薬屋もしおの身も焦がれつつ何はまた短き足の節の間も泡でこの世過ごしてよとや桃好きや古きの牙の忍ぶにも名をあまりある昔なりけり我が世は都の辰巳しかぞすむ宇治山と人は言うなり風そよぐ奈良の小川の夕暮れは味噌煮ぞ夏の印なりける春すぎて夏日にけらし白たえの衣干す町天の家具山みちのくの忍ぶ文字ずりたれゆえに
乱れ染めにし我ならな国久方の光のどけき春の日に静心なく花の散る乱今はただ思いたいなんとばかりよ人づてならで言うよしもがなキリギリス泣くやしもよのさむしろに衣かたしき一人かもねん我が袖は潮干に見える沖の石の人こそ知らねえ乾く間もなし由良の塔を渡る船人を舵を倒え行方も知らぬ恋の道かな三垣森江路の咲く日の夜は萌え昼は消えつつ物をこそ思え淡路島火曜千鳥の泣く声に行くよ寝覚めぬ妻の関森
宿の寂しきに。人こそ見えね秋脇にけり、嘆けとて付き合わものを忘る。心地がおなる我が涙かな、春の夜の夢ばかりなる鎌倉に、いなくたたんなこそしけれ、かささぎの渡せる橋に置くしもの、白木を見れば夜ぞふけに行ける、わびぬれば今はた同じ何はなる。身を尽くしても会わんとぞ、ほととぎつ泣きつる方を眺むれば、ただありあけの月ぞのこれる、雨つかぜ雲のかよいじ吹きとじよ、
乙女の姿しばしとの面なにわへの足の借りでの人余裕へ身を尽くしてや恋渡るべき大江山行くのの道の遠ければ砕けてものを心かな奥山にもみじ踏み分け尽くしかの声聞くときぞ秋は悲しき吹くからに秋の草木のしおるれば無辺山風を嵐と揺らん忘れ地の行く末までは固ければ今日限りの命ともがな今
今こんと石ばかりに長月の有明の月を待ちでするかな。寂しさに宿を立ち出て眺めれば、静子も同じ秋の夕暮れ、夜もすがら物も心は秋やらで、部屋の暇さえ連れなかりけり、高砂の野江の桜咲きにけり、富山の霞たたずもあらなん、立ち別れ稲葉の山の峰におうる、松とし聞かば今帰りこん、あらざらんこの世のほかの思い出に、
今ひとたびのおこともがな思いわびさても命はあるもの浮きに耐えぬは涙なりけりつくばねの峰よりおつる皆の川を恋ぞつもりて淵となりぬる恋すちょわがなはまだきたちにけり人知れずこそ追い染めしか足引きの山取りのしだりをの長々しよ一人かもねん大事の耐えてしなくばなかなかに人も身をも恨みざらまし、ちぎりきな片身に袖を絞りつつ、末の松山波小さじとは
君がためお力ざりし命さえ。長くもがなと思いけるかな。滝の音は絶えて久しくなりぬれど、なこそ流れてなお聞こえけれ、嘆きつつ一人ぬる世の車は、いかに久しきものとかは知る。朝ぼらけ有明の月と見るまでに、吉野の里に触れるしら、しのぶれど色にいでにけり、我が恋は物や思うと人の塔まで、忘らるる身をば思わず誓いてし、
人の命の惜しくもあるかな。ちぎりを日させもがつゆを命にて。哀れ今年の秋もいぬめり、心にも荒で浮世に流らえば、恋しかるべき和の月かな。音に聞く高志の浜の荒波を、掛け地や袖の濡れもこそすれ、天の原振り裂け見れば春日なる。三笠の山に弟子付きかも、許されば門田の稲葉訪れて、足の丸屋に秋風ぞ流らえば、またこの頃や忍ばれん。牛と見しよぞ、今は恋
知るも知らぬも大阪の関哀れとも言うべき人は思えで、身のいたずらになりぬべきかな。何しようはば大阪山の種かずら。人に知られて来るよしもがな。大きなく浮世の民に大かな。わたつそばに墨染めの袖、世の中よ道こそなけれ思いいる。山の奥にもしかぞなくなる。綿の